ースには優勝戦が争われます。一体どの選手が優勝するのかもぜひ皆様ご期待ください。さて、この時間帯、第8レースと第9レースの発売時間を利用いたしまして、ボートレーサーの浜野谷健吾選手と、そしてオートレーサー森克行選手のトークショーを行いたいと思います。なお、トークショーにあたりまして皆様に一つ、お知らせがございまして、浜野谷選手、森選手、トークショー終了後のサインや写真撮影等は行っておりませんのでご了承ください。なお、各選手へのプレゼントや花束等がございましたらスタッフのものにお渡しいただきましたらこちらからお渡ししたいと思います。どうぞご理解いただきますようお願いいたします。さあ、それでは大変お待たせいたしました。早速ご登場いただきましょう。ボートレーサー浜野谷健吾選手。お願いします。はい、皆さんにまずは一言お願いします。たくさんの方お集まりくださいました。お久しぶりです。たくさん集まっていただきありがとうございます。はい、では1回進めていきたいと思います。では続いてご紹介しましょう。オートレーサー森克行選手です。はい、よろしくお願いします。はい、まず皆様に一言お願いします。戸田に呼んでもらえて嬉しいです。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。それではですね、トークショーはかけさせながら進めさせていただきたいと思います。どうぞお二人一緒におかけください。改めまして今日はよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。さあ、それではですね、早速なんですが伺っていきたいのですが、浜野谷選手、ここボートレース戸田ではレースではもちろん走っていらっしゃると思うんですが、このようなイベントというのはよくされたりはされてるんですか？あんまり記憶にないですかね。はい、イベントの時とレースの時とちょっと印象とか違ったりしますか？やっぱりレース走ってる方の方が、いいですね。じゃあ今日のトークショーはちょっとリラックスして緊張しています。レースの時とどちら緊張してますか？もうレースはね、もう20何年やってますからね、緊張はあんましないんですかね。はい、じゃあ今の方がちょっと緊張しているということで、はい、汗だらだらです。はい、後で汗はかけるので大丈夫です。はい、さあ、そして森選手はですね、埼玉県の川口市にある川口オート所属なんですが、ここボートレース戸田はいらっしゃったことはございますか？若い時にしょっちゅう来てましたね。若い時にしょっちゅう。はい、オートレース場で前々県って言ってちょっと整備ができる時間があるんで、その時間をちょっと行って早めに終わらせて戸田京都に来てました。なるほど。じゃあ戸田ここに来たのはお久しぶりということになります。最近ちょっとネット投票ができるんで、携帯電話で買っちゃってましたね。はい、じゃあちょっと印象とかも変わられてるんじゃないですか？そうですね、ここに来たのは初めてですね。はい、じゃあぜひね、この後もお楽しみいただきたいと思いますが、浜野谷選手、森選手オートレーサーということで今日お呼びしてるんですが、浜野谷選手オートレースは見に行かれたりとかしたことはございますか？最近は行ってないですかね。もともとギャンブルやらないんですけど、船橋オートに1回行ってことありますね。なんと船橋オートですか？森選手船橋オートですって。残念ながらなくなっちゃいますけど。はい。でも確かどのくらいの時？そうね、まだザウスがあった頃。おお、相当前ですね。ザウスがあった頃、相当前。もしかしたらその時森選手走ってたかもしれない。スノボついでにオート行ったような記憶がありますね。なるほど。オートレースはどんな印象を持たれてますか？やっぱ音がね、もともと僕オートバイ乗るんで、音がやっぱ魅力ですよね。なるほど。浜田先生、バイクに乗られるんですね。はい。はい。はい。
プロを前にそんなね。そうですね。森選手プライベートでもバイクは怖くて乗れないです。だそうです。はい。そうです。そしてお互い、そして今日はなんと初対面ということで。そうです。僕はもうずっとお会いしたかったです。浜根さん。なるほど。なんでお会いしたかったんですか。いやもう昔から僕平和島家近かったんでよく見に行ってたんで。平和島に見に行かれてたそうですよ、浜野選手。ありがとうございます。ではその外から見ていて浜野選手の印象って森選手はいかがでした？レースですか？はい、レースですね。とにかくターンスピードがすごいなっていう。はい。とにかく全速でいくみたいな、すごいターンスピードを持っている人だなと思ってましたね。すごいターンスピードがあるということを見ていたそうです。浜野選手、それを聞いていかがですか？はい、ありがたく思います。けど、もうね、みんな今すごい好きありますからね、若手がね。はい。一応負けないようには頑張ってるんですけどね。さあ、そしてなんですが、お互い、ちなみに浜野選手は森選手のレースとかは、直接レースは見たことないんですけども、新聞とかで活躍されてるのは見てますね。大きなレースで。案外の森選手の印象は何かありましたか？今日終わって、すごいスラッとしてですね、僕より体重軽いんじゃないかと思あら、ですって森選手。体重はすごい重たいですよ、今。すごい引き締まってますもんね。引き締まってると思いますよ。気痩せするんですかね。気痩せいや、ではスラッとしてるということで、森選手はでは実際に浜野選手とお話ししてみた印象はどうですか？いや、やっぱりめちゃくちゃかっこいいし、声がすごいかっこいい。声がすごいいい。すごくいい。それ初めて言われましたね。本当ですか？声がかっこいい。低くていい声ということですか？浜野選手、声がいいと言われておりますが、言われたりはされてますか？普段はね、高いんでね、なんて言うんでしょう。はい。インタビューとかは多分低くしてると思うんですけどね。じゃあ今は低くされている状態。そういう傾向なんです。ちょっと緊張されると低くなるんですかね。じゃあだんだん声が高くなってきたら緊張がほぐれてきた。そうなりますね。わかりました。そしてですね、レーサーとして今ですね、活躍されているお二人なんですが、お二人に選手になるきっかけというものをね、聞いていきたいんですが、浜野選手はいかがですか？やっぱり僕はね、兄貴が JRA 入ってたんで、先にそれをきっかけですかね。はい。競艇時代全く知らなかったんですけども、いい車に乗れると親に言われて。いい車に乗れる。はい。そのお兄さんがでもジョッキーをされていたということで、ジョッキーとかそういった別の公営競技というのも何か考えたことがあったんですか？ジョッキーは学校が3年で、競艇、モーターボードは1年って聞いていたんで、もうなるべく短い方を選びました。なるべく早く稼ぎたかったんですね。そうですね。森選手はいかがでしょうか？僕は親父がオートレース大好きで、はい。で、ちっちゃい時に連れて行ってもらって、で、もう見た瞬間になろうって、もう決めてましたね。もう一直線に。でもおじいちゃんはトラックボードに連れてきてくれました。そうなんですね。相当ちっちゃい時からギャンブル三昧でした。じゃあもしかするとオートレースよりも森選手はボートレースの方を先に見ていたあったかもしれないですね。なるほど。でも体がでかかったんで、も中学生ぐらいの時。そう身長などもねありますからね。そして森選手はモンキーターンがとても好きだったと大好きで、スロットパチンコ、アニメも一日で全部見ちゃうぐらいだったんで、スロットそのイメージなんですよ。ですよね、浜根さんが。浜根選手はそれを聞いていかがですか？森選手はモンキーターンがとても好きだったということなんですが。あれ、モンキーターンが全てね、僕の家を思われてる方が結構多いみたいで、じゃあ東京じゃないんですね。よく言われるんですけど、イメージらしいですよ。イメージなんですね。なるほど。わかりました。あとですね、そのモンキーターンにはですね、その養成所時代のお話などもね、出てると思うんですが、お二人ともデビューにあたってとても辛い訓練をされてきたかと思うんですが、養成所の思い出を何かあったら
浜田屋選手からお聞かせください。そうですね、まあ、毎日ね、6時に起きて看板摩擦が、まあ、当たり前だったんですけどね、僕らはまだ元栖湖で訓練やってたんですけども、その元栖湖1周だけ12キロあるんですけど、それをね、5周走らされましたね。12キロ5周って60キロ60キロですかね。森選手60キロですね。絶対走らない。ちなみにオートレースは60キロも走ったりは。そんなこと聞かないでくださいよ。800メートル5周ぐらいです。4キロ。そのあたり違うと思います。で、浜田選手、その60キロ走って、若干17歳の時ですよ。17歳。すごいですね。万直だったんですけど、朝8時から、まあ、お昼休憩挟んで、5時には間に合わなかったですね。まあ、ちょっと歩いたりもしてたので。歩いたりもしてずっと走ってないと怒られるとかではなくて、そうですね。そんな厳しいこともあったんですね。森選手はオートレースの養成所時代辛かったことはありますか？まあ、生活自体は全然慣れるんだったら、辛いことは我慢できたんですけど、怪我がきつかったですね。そうでした。森選手は怪我をしてね、デビューが遅れたというのも。そうですね、もう入って3ヶ月ぐらいで、怪我しちゃって、3ヶ月ぐらい入院したんで、それが一番辛かったですね。じゃあどちらかというとその訓練のことよりもそっちの方がそうですね、ということになっていますかね。さあそしてもう2人ともデビューされて、浜村選手が大体24年ぐらい4年ぐらいですかね。で森選手が大体19年ぐらいですかね、デビューされて18年ぐらいですよね。レーサーとしてもね、中堅という位置に来てるとは思うんですが、レースをする際に今でも気をつけてること何かあったら浜野選手から教えてください。気持ち的でもいいですし、体力的なものでもいいんですけど。まあ気持ちですかね。常にやっぱりね、スピードを持ったターンを心がけるようにはしてますけどね。森選手はいかがですか？レースの前に、あんまりお酒を飲みすぎないことです。そう。レースの前に。そうですね。体重が増えちゃうんで、なるべく、体重は軽い方がいいんで。お酒はね、体重増えるって。レースに入ったら飲まないんですけどね。そうですね。やっぱオートも軽い方がいいですか？そうですね、きっと軽い方がいいと思います。もうオートレースは本当に体重がね、大事ですからね。そうです。この演技になってからね、やっぱ効いてきますね。ちょっとね、その体重管理のことも後で聞いていきたいと思うんですが、そしてですね、昔以前ね、五郎丸選手のルーティン流行りましたよね。こういうルーティンがあるみたいな、レース前にみたいな。お二人って何かレース前にされる儀式じゃないですけど、ルーティンみたいな何かってあったりしますか？浜田選手いかがですか？僕はね、ないですかね。やってた時もあるんですけど、やった時でもフライングもしますし、転覆もしますので、ボケーっとしてますね。ちょっとじゃあ肩の力を抜いて無になった方が成績がいいですね。森選手は何か？僕も昔はあったんですけど、本当それをやっても転ぶし、フライングするし、そういうのがこう積み重なっていくとやんなくなりますね。やっぱり。なるほど。じゃあもうそうですね。そのくらい年になってくるともう普段通りにいいレースをしようみたいな感じになりますかね。さあそして時間もだいぶ迫ってまいりましたので、この後ですね、また2回目の時間帯にお二人はちょっとプライベート的なこともお伺いしたいのですが、よろしいですかね。大丈夫です。わかりました。ではですね、一旦この時間のトークショー終了とさせていただきたいと思います。どうぞお二人ご起立ください。ではまた2回目もよろしくお願いします。ありがとうございました。やっぱりめちゃくちゃかっこいいし、声がすごいかっこいい。声がすごいいい。すごくいい。それ初めて言われましたね。本当ですか？声がかっこいい。低くていい声ということですか？
浜野選手、声がいいと言われておりますが、言われたりはされてますか？普段はね、高いんでね、なんて言うんでしょう、はい。インタビューとかは多分低くしてると思うんですけどね。じゃあ今は低くされている状態。そういう傾向です。ちょっと緊張されると低くなるんですかね。じゃあだんだん声が高くなってきたら緊張がほぐれてきた。そうなりますね。わかりました。さあそしてですね、レーサーとして今ですね活躍されているお二人なんですが、お二人に選手になるきっかけというものをね聞いていきたいんですが、浜野谷選手はいかがですか？やっぱり僕はね、兄貴が JRA 入ってたんで、先に、それをきっかけですかね、競艇時代全く知らなかったんですけども、いい車に乗れると親に言われて、いい車に乗れる、そのお兄さんはでもジョッキーをされていたということで、ジョッキーとかそういった別の公営競技というのも何か考えたことがあったんですか？ジョッキーは学校が3年で、競艇、モーターボートは1年って聞いていたんで、もうなるべく短い方を選びました。なるべく早く稼ぎたかったんですね。そうですね。森選手はいかがでしょうか？僕は親父がオートレース大好きで、でちっちゃい時に連れて行ってもらって、でもう見た瞬間になろうって、もう決めてましたね。もう一直線に、でもおじいちゃんは戸田ボートに連れてきてくれました。そうなんですね。相当ちっちゃい時からギャンブル三昧でした。じゃあもしかするとオートレースよりも森選手はボートレースの方を先に見ていたあったかもしれないですね。なるほど。でも体がでかかったんで、もう中学生ぐらいの時。そう身長などもねありますからね。そして森選手はモンキーターンがとても好きだったと大好きで、スロット、パチンコ、アニメも一日で全部見ちゃうぐらいだったんで、スロットそのイメージ。はい、よろしくお願いします。まず皆様に一言お願いします。戸田に呼んでもらえて嬉しいです。今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。それではですね、トークショーはかけさせながら進めさせていただきたいと思います。どうぞお二人一緒におかけください。改めまして今日はよろしくお願いします。はい、お願いします。お願いします。さあそれではですね、早速なんですが伺っていきたいのですが、浜野谷選手、ここボートレース戸田ではレースではもちろん走っていらっしゃると思うんですが、このようなイベントというのはよくされたりはされてるんですか？あんまり記憶にないですかね。イベントの時とレースの時とちょっと印象とか違ったりしますか？やっぱりレース走ってる方が、いいですね。じゃあ今日の特集はちょっとリラックスして緊張しています。レースの時とどちら緊張してますか？もうレースはね、もう20何回やってますからね、緊張はあんましないですかね。じゃあ今の方がちょっと緊張しているということで、汗だらだらです。後で汗はかけるので大丈夫です。さあそして森選手はですね、埼玉県の川口市にある川口オート所属なんですが、ここボートレース戸田はいらっしゃったことはございますか？若い時にしょっちゅう来てましたね。若い時にしょっちゅう。オートレース場で前々県って言ってちょっと整備ができる時間があるんで、その時間をちょっと行って早めに終わらせて戸田京都に来てました。なるほど。じゃあ戸田ここに来たのはお久しぶりということになります。最近ちょっとネット投票ができるんで、携帯電話で買っちゃってましたね。じゃあちょっと印象とかも変わられてるんじゃないですか？そうですね、ここに来たのは初めてですね。じゃあぜひね、この後もお楽しみいただきたいと思いますが、浜野谷選手、森選手オートレーサーということで今日お呼びしてるんですが、浜野谷選手オートレースは見に行かれたりとかしたことはございますか？最近は行ってないですかね。もともとギャンブルやらないんですけど、船橋オートに1回行ったことありますね。なんと船橋オートですか？森選手船橋オートですって。残念ながらなくなっちゃいますけど。でも確かどのくらいの時？そうね、まだザウスがあった頃。相当前ですね。ザウスがあった頃、相当前。もしかしたらその時森選手走ってたかもしれない。動物ついでにオート行ったような記憶がありますね。なるほど。オートレースはどんな印象を持たれてますか？音がね、
もともと僕オートバイ乗るんで、はい、音がやっぱ魅力ですよね。なるほど。浜田先生バイクを乗られるんですね。まあ、はいはいはい。プロを前にそんなね。そうですね。森選手プライベートでもバイクは怖くて乗れないです。だそうです。そうです。そしてお互い、そして今日はなんと初対面ということで。そうです。僕はもうずっとお会いしたかったです。浜田さん。なるほど。なんでお会いしたかったんですか。いやもう昔から僕平和島家近かったんでよく見に行ってたんで。平和島って見に行かれてたそうですよ、浜野選手。ありがとうございます。ではその外から見ていて浜野選手の印象って森選手はいかがでした？レースですか？はい、レースですね。とにかくターンスピードがすごいなっていう。はい。とにかく全速でいくみたいな、すごいターンスピードを持っている人だなと思ってましたね。すごいターンスピードがあるということを見ていたそうです。浜野選手、それを聞いていかがですか？はい、ありがたく思います。けど、もうね、みんな今すごい好きありますからね、若手がね。はい。一応負けないようには頑張ってるんですけどね。さあ、そしてなんですが、お互い、ちなみに浜野選手は森選手のレースとかは、直接レースは見たことないんですけども、新聞とかで活躍されてるのは見てますね。大きなレースで。案外の森選手の印象は何かありましたか？今日終わって、すごいスラッとしてですね、僕より体重軽いんじゃないかと思って。あら、ですって森選手。体重はすごい重たいです、僕今。すごい引き締まってますもんね。引き締まってると思いますよ。気痩せするんですかね。気痩せ。いや、ではスラッとしてるということで、森選手はでは実際に浜野選手とお話しして。本日はいよいよ最終日となりまして、白熱したレースが行われておりますが、12レースには優勝戦が争われます。一体どの選手が優勝するのかもぜひ皆様ご期待ください。さて、この時間帯、第8レースと第9レースの発売時間を利用いたしまして、ボートレーサーの浜野谷健吾選手と、そしてオートレーサー森克行選手のトークショーを行いたいと思います。なお、トークショーにあたりまして、皆様に一つ、お知らせがございまして、浜野谷選手、森選手、トークショー終了後のサインや写真撮影等は行っておりませんのでご了承ください。なお、各選手へのプレゼントや花束等がございましたら、スタッフのものにお渡しいただきましたら、こちらからお渡ししたいと思います。どうぞご理解いただきますようお願いいたします。さあ、それでは大変お待たせいたしました。早速ご登場いただきましょう。ボートレーサー浜野谷健吾選手。お願いします。はい、皆様にまずは一言お願いします。たくさんの方お集まりくださいました。お久しぶりです。たくさん集まっていただきありがとうございます。はい、では1回目進めていきたいと思います。では続いてご紹介しましょう。オートレーサー森克行選手です。ですよね、浜野さんが。浜野選手はそれを聞いていかがですか？森選手はモンキーターンがとても好きだったということなんですが。あれ、モンキーターンが全てね、僕の家を思われてる方が結構多いみたいで、うちは東京じゃないんですね。よく言われるんですけど、イメージらしいですよ。イメージなんですね。なるほど。わかりました。あとですね、そのモンキーターンにはですね、その養成所時代のお話などもね、出てると思うんですが、お二人ともデビューにあたってとても辛い訓練をされてきたかと思うんですが、養成所の思い出を何かあったら
浜田選手からお聞かせください。そうですね、まあ、毎日ね、6時に起きて看護摩擦が、まあ、当たり前だったんですけどね、僕らはまだモトスコで訓練やってたんですけども、そのモトスコ1周だけ12キロあるんですけど、それをね、5周走らされましたね。12キロ5周って60キロ60キロですかね。森選手60キロですね。絶対走らないですよ。ちなみにオートレースは60キロも走ったりは。そんなこと聞かないでくださいよ。800メートル5周ぐらいです。4キロ。そのあたり違うと思います。で、浜田選手、その60キロ走って、はい、若干17歳の時ですよ。17歳。すごいですね。まあ、万直だったんですけど、はい、朝8時から、まあ、お昼休憩挟んで、5時には間に合わなかったですね。まあ、ちょっと歩いたりもしてたので。歩いたりもずっと走ってないと怒られるとかではなくて、そうですね。そんな厳しいこともあったんですね。森選手はオートレースの養成所時代、辛かったことはありますか？まあ、生活自体は全然慣れるんだったら、辛いことは我慢できたんですけど、怪我がきつかったですね。そうです。森選手は怪我をしてね、デビューが遅れたというのも。そうですね。もう入って3ヶ月ぐらいで、怪我しちゃって、まあ3ヶ月ぐらい入院したんで、まあそれが一番辛かったですね。じゃあどちらかというとその訓練のことよりもそっちの方がそうですね。はい。ということになっていますかね。さあそしてもう2人ともデビューされて、浜村選手が大体24年ぐらい。4年ぐらいですかね。